おはようございます。こんにちは。こんばんは。皆さん、ナマステ。皆さん、いよいよ台風シーズンに到来しつつありますよね。どうでしょうか。今年はなんと5号がもう発生してますよね。太平洋ですよね。父島、母島の付近を上昇して、そこへね、上へと上がってくるのですよね。それに伴って日本にはなんと前線がかかっておるのですよね。なんと怖いことでしょうか。その台風の刺激によって雨が大雨になるのですよね。それと台風だけだったらまだいいんですよね。台風だったらスーッと行ったらあとは何もないのですよね。だけどもそれがなんと温帯低気圧になるということなんてですよね。そうするとどうなるでしょうか。北海道あたり、その手前に日本の南にやはり前線があって、それが上京してきて雨をざーっと降らせるのですよね。もうめちゃめちゃ降らせるのですよね。考えただけでも怖いですよね。地盤沈下とか崖崩れとかいっぱい起こるのですよね。土砂崩れで車が巻き込まれたり、いろんな住宅が流されたり、浸水家屋があるのですよね。川が増水して氾濫をしたりね。考えただけでも怖いですよね。それが台風がね弱まり温帯低気圧になったらもっと怖いですよね。考えただけでももっともっと怖いですよね。台風よりもはるかに災害が大きくなりますよ。ね
えただけでも怖いですよ。で、北海道あたりでそうなると、今度は北の高気圧からシベリアから冷たい空気が流れ込むのですよね。西高東低の冬型になるのですよね。考えたらどうでしょうか。真冬のような感じになるのですよね。考えただけでも怖くありませんか。雨がずーっと降ってそこへね、雷は鳴るし、大雨はやるし、氷が降るし、相当な被害が予想をされますよね。家畜なんかも大変被害を受けるんじゃなかろうかと思います。本当に考えただけでも怖いですよね。そこへ悪く地震でも発生したらたちまちね、北海道が大事な北海道がだいぶ落ち込むと思いますよ。ねえ、何か北海道でもこの最近8から9の大地震が起こると予想されておるのですよね。もしも最大級の9クラスの地震が起きたら、ある海岸町々のところでは26メーターという巨大な津波が来ると想定されていますね。想定内陸10キロまで走り込むというふうにされておるのですよね。何か考えただけでも怖いですよね。台風でも今の台風でも本当に台風だったら何も、ね、さっと言ってくれるからいいけど、本当に今梅雨が前線があり、そこへ温帯低気圧があったらものすごく被害が多くなるということです。それだけが心配です。子どもたちよく考えてきちっと防災に十分注意してくださいね。お願いします。本当に怖いですよ。あっという間に水はぐっと上がってきますけ、よろしゅうな。きちっとやってね。お父さんやお母さんらの言うことを聞いてくださいね。では、さようなら。
チャンネル登録、高評価をよろしく。